はい、こんにちは、116インズです。今回はとある選手の2度目のカムバックについて話していきたいなと思います。サンフランシスコジャイアンツは先日スコット・カズミアーとマイナー契約を結んだと報道されました。2000年代から MLB をご覧の方であれば懐かしい名前だなと思われるかもしれませんが、このカズミアという選手はかつてデビルレイズなどで活躍した左のピッチャーで、ただ MLB で最後に登板したのがドジャース時代の2016年なので、今回復帰を果たせば実に5年ぶりということになります。カズミアはすでに年齢の方は37歳と決して若くはありませんが、こちらのツイートにもあるように最近のブルペンでは92マイル93マイルを記録したようですので、状態は決して悪くはないのかなと思っています。ジャイアンツは先発ローテーション候補が多くいますので、カズミアがローテーションに入るかどうかはまだ何とも言えないところではありますが、昨年はダニエル・バードが7年ぶりに、そしてタイラー・マッツェクが5年ぶりに MLB 復帰を果たしていますので、今年はこのカズミアも同じような流れに乗れたら良いのかなと思っているところです。今回の動画ではそんなカズミアのキャリアについてご紹介していきたいなと思っております。冒頭でもわずかに触れましたが、カズミアはかつてデビル・レイズ、そしてレイズのエースクラスとして活躍した選手です。2002年ドラフト全体15位指名で、もともとはメッツに指名を受け入団していますが、その2年後の夏にトレードでデビル・レイズに移籍。その後のカズミアの活躍もあってか、このトレードはメッツ史上ワーストクラスのトレードだとも言われることもありましたね。移籍後に MLB デビューを果たしたカズミアは、翌2005年より頭角を現し、なかなか勝てないチームを支えまして、2005年から2008年まで毎年2桁勝利、そしてウィンズ・アボブ・リプレイスメントもこの4年間で 17.2 を叩き出す活躍で、2006年とそれから2008年にはオールスターにも選出されました。投球は速球とスライダーが大部分を占め、時折チェンジアップを混ぜるような投球スタイルで、先発投手ながら奪三振率も非常に優秀な選手でしたね。一方でフォアボールもそれなりに多くて、また怪我も少なくなかったため、イニング数を稼げないという問題はありましたが、この時代のチームのナンバーワンのピッチャーであったことは、誰の目にも明らかだったかなと思っております。ちょうどカズミアが出てきたくらいの時期から私も MLB を見始めましたが、やはりデビル・レイズのエースといえばこのカズミアという印象が個人的には強いです。2008年にはレイズと4年契約を結んだカズミアでしたが、2009年は怪我などもありまして、夏場までの20先発で防御率 5.92 と苦しみますと、8月末にエンゼルスへとトレード。移籍後は6試合で防御率 1.73 と結果を残しますが、奪三振率はキャリアワーストの 6.4 にとどまり、また急速低下も見られるなど好ましくない兆候がこの頃から見え始めます。すると翌2010年シーズンは28先発で防御率 5.94、ウィンズ・アボブ・リプレイスメントはマイナス1と大きく崩れてしまい、順調に見えた彼のキャリアは一転して暗転してしまいます。前年は移籍後奪三振率が落ちてしまったものの、その分予視球率も下がっていたのでまだ良かったんですが、2010年のカズミアは奪三振率が 5.6 と前年からさらに低下すれば、予視球率が 4.7 と大幅に悪化してしまい、またここに怪我も重なりまして、結果として全てがうまくいかない年へとつながってしまいました。カズミアの不振はさらに翌年2011年も続きまして、スプリングトレーニングでもなかなか調子が上がらなかったカズミアは、この年初先発となった4月3日のロイヤルズ戦で1回3分の2を5安打5失点と大荒れの内容で、チームは即座に彼をマイナー降格。チームとしてはマイナーでピッチングを取り戻してほしいという意図があっての降格だったようですが、マイナーに落ちた後もカズミアが元の姿に戻ることはとうとうなく、トリプル A では5試合で15回3分の1を投げて30失点、さらにフォアボールを20個も出すというボロボロの状態でした。カズミアのこの年の年俸は1200万ドルでしたが、結局エンゼルスは6月にカズミアのリリースを決定。この時点ではまだ27歳と、野球選手としてはむしろ全盛期とも言ってもいいぐらいの年齢でしたが、カズミアを獲得するチームは現れず、2012年は独立リーグのアトランティックリーグに所属するシュガーランドスキーターズでプレーしました。20代前半は MLB のオールスターに2度選出されるような活躍を見せた選手でしたが、同じ20代の間にその面影を完全に失ってしまいます。しかし独立リーグでカズミアは徐々に本来のピッチングを取り戻し、エンゼルス時代の球速は80マイル台まで落ちてしまいましたが、独立リーグで球速も90マイル台に回復、 MLB のチームの興味を引くようになりました。そしてインディアンスとマイナー契約を結ぶと、ここから彼の1度目のカムバックが始まりました。開幕から故障者リスト入りしてしまいますが、4月下旬に復帰し、以降は先発としての役割を果たし、この年は2009年以来の2桁勝利、そして何より球速が回復したことで奪三振率も回復しまして、 9.2 という水準は実に2008年以来の
高水準となりました。また若手時代は多かったフォアボールもインディアンスでは予視球率 2.7 とかなり減らしまして、防御率こそ 4.04 と平凡でしたが、 FIP 3.51 と見事なカムバックシーズンとなりました。そしてこの後カズミヤは再び FA となりましたが、2013年のパフォーマンスで今後の活躍を確信したのか、アスレチックスは彼と2年総額2200万ドルで契約。カムバックを果たしてまだ1年の選手に対してかなり大盤振る舞いな印象も受けましたが、カズミヤはこのチームの期待に応え、2014年は32先発で15勝、防御率 3.55 で6年ぶりにオールスターにも選出。チームの判断は間違っていなかったことを証明すると、2015年は前年をさらに上回る活躍で、アスレチックスでは防御率 2.38、 そしてウィンズアボリプレイスメント 3.1 を記録し、この年のチームはプレーオフ争いから脱落してしまいましたが、トレードデッドラインでの注目選手として名前が上がるようになりました。残念ながらその後移籍したアストロズで結果を残すことはできませんでしたが、彼のキャリアはインディアンス、そしてアスレチックスでの活躍によって見事に立て直すことに成功。この成功の背景には全く別の投手に変化したことが大きく影響しているのではないかと思われまして、特に若手時代はそこまで使っていなかったチェンジアップをより有効に活かせるようになったことが大きかったのではないかと思われます。投球割合の変化からもそれが見て取れまして、こちらがカズミヤがオールスターに選ばれた2008年そして2014年の投球割合なのですが、左側2008年のカズミヤはシンカーとフォーシームの割合が実に 75% を占めていまして、非常に速球に頼っていたことがわかりますが、右側2014年のカズミヤはこの速球系の割合が 50% 程度に減りまして、代わりにチェンジアップが増加。チェンジアップに関しては投球の2割ぐらいまで増えていますよね。さらにはカッターやカーブも取り入れるなど球種が豊富になったことも見て取れますよね。昔は左投手としては早い部類に入った速球で力勝負ができましたが、自身の不振やまた MLB 全体のレベル向上を踏まえてモデルチェンジした様子がうかがえます。アスレチックスでプレーしていた頃のカズミヤは、個人的にはチェンジアップで相手バッターを手玉に取る姿が印象的で、多くの球種を操り、そして的を絞らせない投球ができるようになったことが彼のカムバックを支えたんでしょうね。アスレチックスと結んだ2年契約満了時点で31歳とまだまだ若く、今度は FA 史上注目の先発左腕という形で再参戦することになったカズミヤは、ドジャースと3年総額4800万ドルのなかなかいい契約をゲットします。ちょうどこの頃ドジャースは岩隈久志選手と3年総額4500万ドルで合意したと報じられていましたが、その後契約が破談となっており、そのお金がそっくりそのままカズミヤに流れた形となりました。高い期待を受けてドジャースに入団したカズミヤでしたが、ドジャースでは26先発で防御率 4.56、ウィンズアボリプレイスメント 0.5 と低調な成績で1年目を終えると、2017年は怪我の影響で1年間を棒に振ってしまいます。ドジャースはその後ブレイブスとサラリーダンプを主眼に置いたトレードを成立させて、カズミヤはブレイブスへと移籍。2018年のスプリングトレーニングの内容は途中までは上々で、先発ローテーション入りの可能性が高いとまで言われていましたが、3月24日の試合を途中降板してしまうと、腕に疲労が溜まっているということで開幕ロースター入りを果たせず、チームからもリリースされてしまいました。その後カズミヤはどこの球団にも所属せず、事実上の引退状態となってしまいます。しかし昨年2020年、カズミヤが再びカムバックを挑戦しようとしていると報道されます。昨年の時点で球速は90マイル程度のようでしたが、再度の独立リーグでのプレーを経て、現在は92マイル、93マイル出ているとのことですから、状態はかなり良さそうと考えても良いかもしれませんね。昨年独立リーグでプレーしていた際には埼玉西武ライオンズが調査をしているという話もありましたが、今回ジャイアンツ入りが決まった今、果たして彼の2度目のカムバックの挑戦はうまくいくのでしょうか。MLB のオールスターに3度選出されながら独立リーグで2度プレーするという異色の経歴を持つカズミヤですが、一度は困難を乗り越えた彼の挑戦を応援したいですね。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、 MLB に関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。